2026年8月15日。皆さん、こんにちは。眠っていた大砲が、ついに目を覚ましました。2026年8月15日、バンテリンドームで行われているジェラセリーグ、中日対巨人。試合序盤から、スタンドを何度もどよめかせた男がいます。その名は、ミゲル・サノー。なんと、この日、2打席連続となる豪快な本塁打を放ち、3回までに5打点を叩き出す大爆発を見せています。試合は3回終了時点で中日が6対0と巨人を大きくリード。まさに、左脳のバットが試合の流れそのものを変えています。まず衝撃的だったのは初回です。中日がチャンスを作ると、打席に立った左脳は巨人先発竹丸和光投手と対峙。そして、力強く振り抜いた打球は左翼方向へ大きく伸び、そのままスタンドへ。先制ツーラン、チームにいきなり4番打者らしい一撃をもたらしました。しかし、この日の左脳は、これだけでは終わりませんでした。3回無視1、2塁。再び打席へ入った左脳が捉えたのは、竹丸投手のカットボール。打球は猛烈な勢いで左翼席中段へ飛び込みます。15号スリーラン。しかも、本人は打った瞬間に本塁打を確信したのか、バットを持ったまま歩くような姿を見せました。その堂々とした姿からも、この一発が完璧な手応えだったことが伝わってきます。わずか3回までに、2本塁打、5打点。これ以上ないほどの爆発です。実は、ここまでの左脳は決して順風満帆ではありませんでした。8月に入ってからは打率が1割台に低迷。さらに、本塁打についても、この日の初回の一発が7月22日のヤクルト戦以来、実に57打席ぶりだったとされています。長打力を期待される外国人打者にとって、なかなか快音が続かない時間は苦しいものです。それでも、左脳は打席に立ち続けました。そして今日、1本出たと思ったら、次の打席でもう1本。まるで、それまで溜め込んでいたものを一気に解き放つかのような連続アーチとなりました。左脳は今季、中日の打線に新たな長打力を加える存在として期待されています。実際、今季序盤から豪快な本塁打を放つ場面もあり、長いシーズンの中で一発で試合の空気を変えられる打者であることを何度も示してきました。春のオープン戦でも本塁打を放ち、そのパワーは大きな注目を集めていました。そして、この日の2本塁打は、単なる個人記録というだけではありません。中日にとって重要なのは、打線全体に勢いを与えることです。一人の打者が長打を放てば、相手投手にはプレッシャーがかかります。そして、そのプレッシャーが後続打者へのチャンスにつながる。中日が得点力を高めていくためには、こうした一振りで試合を動かせる打者の存在が欠かせません。だからこそ、今日の左脳の復活劇には大きな意味があります。SNS でも、この豪快な2打席連続アーチに対して、驚きや喜びの声が広がる展開が予想されます。左脳が完全に目覚めた。これぞ助っ人の一発。2打席連続はすごすぎる。57打席ぶりから一気に2本とは。そんな反応が飛び交っても不思議ではありません。特に注目したいのは、長い不振の後に結果を出したことです。プロ野球では、打率や本塁打の数字だけを見ると、選手の状態を簡単に判断してしまいがちです。しかし、選手にはそれぞれ見えない苦しみがあります。打てない、それでも次の日にはまた打席に立つ。結果が出なくても、準備を続ける。そして、ある日突然、その努力が一本の打球となって現れる。今日の左脳の2本のアーチは、まさにそんな瞬間だったのかもしれません。もちろん、まだ試合は終わっていません。そして、1試合で2本打ったからといって、これから毎試合打ち続けると決まったわけでもありません。しかし、今日の一撃が左脳自身にとって大きなきっかけになる可能性は十分にあります。もしここから調子を取り戻せば、中日の打線はさらに怖い存在になるでしょう。シーズン終盤へ向かう中で、
長打力のある佐野が本来の力を発揮すれば、相手バッテリーにとっては警戒すべき打者が1人増えることになります。そして何より、今日の佐野には、ファンが待ち続けた、豪快な一振りがありました。57打席、長い沈黙の先に生まれた1本。そして、その次の打席で、さらにもう1本。苦しい時間を知っているからこそ、復活の一発には特別な価値があります。野球は、最後のアウトが取られるまで何が起こるかわかりません。そして選手のシーズンも、1本の本塁打を境に大きく変わることがあります。2026年8月15日、バンテリンドームで炸裂したミゲル・サノーの2打席連続アーチ。それは単なる2本のホームランではありません。沈黙を破り、再び前を向くための、そんな大きな一歩だったのかもしれません。果たして、この日の爆発は佐野復活の号砲となるのでしょうか。中日の終盤戦を左右する存在として、これからどんな打球を見せてくれるのか。その答えは、これからの一打一打に刻まれていきます。眠っていた大砲が、ついに目を覚ました。その火が、ここからどこまで燃え続けるのか。2026年の中日ドラゴンズ、そしてミゲル・サノーから、まだまだ目が離せません。最後までご覧いただき、ありがとうございました。